者たちを癒すたまえ。イネルダ様、いいところに来た。はっ、あんたの血でしようじゃないか。イネルダ様をかの者に力を。かの者に力を。また剣の腕が上がった。その一撃に覚悟を。
うわっ。また強くなったぞ。勉強した甲斐があったかな。
の者を守りたまえ。その一撃に覚悟。かの者に力を。かの者の傷を癒したまえ。バカな。美しく強いこの私が負けるなんて。へい。大丈夫ですか？何の先当たり前じゃ、シェリー。ねえ、シェリー。生、アーロン先生は、へえ。しかし、実は、いやいや、どうやら最近、ところでじゃ、ここであったも何。それは心強い。おい何？まあな。急ごう。調子が良かったみたいだ。いよいよラングリッサーの眠るバルディア城が近くなってきた。だが城が近づいてくると